こんにちは。私はベン・ジェニングスと申します。本日は、日本の職場のクリエイティビティについて10分ぐらい喋りたいと話したいと思います。よろしくお願いいたします。ではスタートします。じゃあ今日のディスカッションのスターティングポイントは次の質問です。一般的に日本の職場ではクリエイティビティよりプロセスが重視されると考えられてますが、その中どうしてなぜ任天堂は世界の市場の常識を覆すようなアイデアを生み出すことができるのでしょうかという質問です。なぜ今日のディスカッションのために任天堂を選びましたかというと、まあ、もちろんキッズエンターテインメントの歴史を塗り替えた誰でも知っている会社ですし、そして私は若いビジネスマンだった時、任天堂の子会社であるポケモン、株式会社ポケモンのロンドン支店で 2、3年間ぐらい働いた経験があるからです。株式会社ポケモンに入社して 2、3 ヶ月ぐらいの時、ポケモン研修を受けるために来日して日本の本社に行ってきました。当時は、まあ、今みたいにすごい緊張して汗も流していましたけれども、皆さん大体ピカチュウって分かりますでしょうか。ピカチュウは日本ポケモンの代表キャラクター、ネズミで黄色で、ほっぽが赤くて、まあ、あまりにも緊張してあまりにも汗流してまして、そのまあ、もちろんその株式会社ポケモンの名刺にはピカチュウのイラストが入っていて、あまりにもその手の汗のあまりにピカチュウのイラストのインク、特にほっぽ、赤いほっぽのインクが滲んでいて、少しピカチュウが泣いているように見えました。そう、もちろんまあ、これから新しい同僚と初めて会う賢い、真面目かつプロフェッショナル的な印象を与えたい若いビジネスマンにとっては、インクが滲んでいる名刺がかっこよくないし、そしてまあ、キッズブランドの保護という面からしても、まあ、インク、赤いインク、血のような色を流している涙のピカチュウが、まあ、非常に良くないものです。だから外を落ち着けようとトイレに逃げました。するとポケモンのクリエイター、鳥柳さんとばったり会いました。まあ、何億人の子ども、世界中の子どもたちの心を捉えたポケモンというアイデアを初めて考え出したのはこの鳥柳さんです。多分みんな知らないと思いますけれども、株式会社のポケモンの一番トップの人で、挨拶して、名刺を交換、その泣き泣きピカチュウの名刺を渡してから、まあ、ちょっと真面目、賢いかつプロフェッショナル的な印象を与えたくて、次のような質問を聞いてみました。鳥柳さん、一般的に日本の職場ではクリエイティビティよりプロセスが重視されると考えよく考えられていますが、その中どうしてなぜ御社は世界の市場の常識を覆すようなアイデアを生み出すことができるでしょうかといきなり聞かれた鳥柳さんはちょっと困った顔をしていました。ベンさん、今鳥柳さんとして話しています。ベンさんベンさん、今御社という言葉の使い方がおかしいんですよ。今名刺交換して2人とも株式会社ポケモンの人間で、オフィスが違うんですけれども、2人とも株式会社ポケモンの人間で、外の会社に使うはずの御社という言葉の使い方が、まあ、間違ってますよと言われました。確かにそうです、確かにそうですが、ちょっとあのポイントに引っかかってしまったことに僕が驚きました。なんかちょっと硬いなと思って、別に私の言いたいことが分からなかったわけでもないし、かえてちゃんとコミュニケーションができて、まあ、その細かい文法的なミスよりもコミュニケーションが大事のではないかというふうに考えている人がいるかもしれませんが、確かに鳥柳さん、今の私の御社という言葉の使い方が間違ってましたと言って、でもちょっと話が変な方向に行ってしまっていたので、もう一度同じ質問を聞いてみました。鳥柳さん、一般的に日本の職場ではクリエイティビティよりプロセスが重視されると考えるとよく考えられていますが、その中我が社、株式会社ポケモンはどうして、なぜ株式会社ポケモンは世界の市場の常識を覆すようなアイデアを生み出すことができるでしょうかと再び聞いてみました。再び鳥柳さんが
ちょっと困った顔をしていました。今回は、今回は今、ベンさんがおっしゃった日本人の職場、日本の職場についてのご意見は一体誰が持っていますか？ベンさんが持っていますでしょうか？あれはステレオタイプじゃないの？人種差別的なステレオタイプじゃないですか？ポケモンの世界は子どもたち、国を問わず、人種を問わずに世界中の子どもたちが仲良くお互いにプレイできる世界ですので、会社もそうです。ああいう人種差別的なステレオタイプがこの会社には存在する余地が一切ありませんと言われました。一応ステレオタイプですけれども、どう見てもそれぞれの国はそれぞれの文化もあって、その延長線としては確かにそれぞれの仕事のやり方もあるはずです。またある意味ではそういう、なんていう、ステレオタイプ習慣、その 国民的な習慣を否定したり無視したりするどころか変えて、そういうトレンドを理解するのは国際的なビジネスマンもしくはウーマンの仕事のではないかというふうに考えている人がいると思いますけれども、心配しないで、鳥柳さん、私はそういうステレオタイプ、そういう偏見一切持っていませんので、御社株式会社ポケモンに迷惑をかけしませんよ。とても本当に10分しかないので早く、いかがでしょうか？なぜ、どうしてポケモン、株式会社ポケモンはその世界の常識を覆すようなアイデアを生み出すことができるのでしょうかと、もう一回聞いてみて、今回は答えていただきました。こういうふうに答えました、トレーナーさん。私は子供の頃ですね、虫捕りが大好きで、カブトムシ、クワガタムシ、ノコギリ、これは虫の名前です。カブトムシ、クワガタムシ、ノコギリ、すべての虫が大好きで、社会人になってもゲームメイクの任天堂に入って虫捕りのゲームを作りたかったわけです。毎日毎日そのゲームを提案して企画書を出して、毎日毎日その案が部長に却下されました。毎日毎日、そういうプロセスが半年間ぐらいの繰り返しで、そして虫の戦いの面白さを紹介しようと思って、実物のカブトムシ、クワガタムシを会社まで持っていて、その部長室で少し虫対戦を行って、また却下されました。でも、1年間ぐらいその繰り返しで、やっとその企画書の案が OK が出ました。そしてそのゲームは4年間の開発期間を渡って、ポケモンというゲームになりました。と、丁寧に答えてくれて、ポケモンのトイレから出ていて、二度と会ってません。そして今、みんな、サー・ピーター・パークの関係者の皆さん方々の前に立っている今、答えは本日のスピーチをきれいにまとめてないということをよく分かっています。でも結構当時はその答えに考えさせられました。ちょっとその若い鳥柳さんの頑張りや情熱、実物の虫を会社までを持っていく情熱に至りました。特に今、割と私が経験した限りではちょっとだけ否定的、ちょっとだけ硬い、当時というか7年前と、そのトイレの鳥柳さんと違うな、ちょっと なんか変わってきましたねと考えさせられまして、そしてそこから自分の未来の自分について少し考えさせられました。私は本当にその時はキャリアのスタートで、これからどういうビジネスマンになるでしょうか。私は今すごいクリエイティビティ、やる気、アイデアもたくさん持っていますけれども、これから会社に入って勤務時間も長くて、毎日毎日長時間で混み合ってる電車で通勤して、そしてその会社の中でどんどん出世していくに とともに、なんか自分の趣味を大事にする時間、自分をケアする自由時間もどんどん少なくなって、ためも多分硬くなって、そして多分自分のクリエイティビティも消えていくでしょう。あれは多分日本の独特、日本の職場の特徴じゃない。多分気をつけないと、どんな会社でもどんな国にでも同じプロセス、そのクリエイティビティが消えていくプロセスがあるでしょう。そして20年間30年間1回も新しいアイデアを考え出せずにリタイアして、そして死んでしまうんですね。そしてあれは
ビジネスマンの未来かな、ビジネスマンの未来はどんなものかなと、かなり悲しい思いをしたんです。そして、そしてその、割と固い悲しい思いを持って、自分の、水彩機もらって生まれて初めての名刺を取り出して、そのピカチュウの名刺を取り出して、自分がビジネスマンである証、自分の、その誇りでもあるその名刺を取り出して、何らかのなんか励ましの言葉を聞かせてくれよと、どうでも彼のようと、そういう機会を込めて、その小さな名刺をちょっとだけ見つめて、確かにその時その名刺のピカチュウのイラストがなんか涙、その血の色、血の涙を流しているように見えました。では今日のスピーチを終わらせたいと思います。よろしくお願いします。